さあ、チャプター10に入ります。王たるもの。一行は大陸を渡り、列車でニフルハイムの帝都を目指すことにした。さらに力をつけて進み、クリスタルを取り返せば故郷を再建できる。しかし、覚悟が固まらないノクティスは、未だ指輪をはめられずにいた。これさ、テネブライにもよるんだよね。その前にカルタナティカの駅に降りる。本当に寄れるの？傷は落ち着いた。視力だっていずれ。お前何様だよ。あ？テネブライには寄らねえぞ。いい加減切り替えらんねえのか。切り替えたから乗ってんだろうが。切り替えたやつが今一番大変なあいつに声の一つもかけらんねえのか。話せ。指輪はどうした？大事に持って歩くだけが命と引き換えに届けられたもんを眺めてるだけで責任が果たせんのか。そんなことは分かってんだよ。分かってねえ。イグニスは何のために傷を負った？やめろグラディオ。どこの世界にこんなだらしねえ王様がいる。やめなよ。全部わかってんだよ。全部だったら腹くくれ、この大バカ野郎。ノクト、ほっとけ。列車が駅に着くと散策が自動的に終了します。時間まで自由に過ごしてみてください。途中下車の旅、帝都に向かうんだね。最終的にはで、まあ前回はルーナが命懸けで指輪を渡してくれてルーナは死んでしまったけど、そしてイグニスが失明してしまってるな。きっと料理作ってもらえない。これではお墓があるんなら寄んないといけないけどさ。杖もあるし。グラディオどこ行ったんだ。マップ、んーと、よくわからない。黒い服のお兄ちゃんたち怖い。ほら、人を悪く言うもんじゃない。なんでアーデンが突然現れて殺したんだ。なんかいい人ぶってたけど、結局は帝国の人なのか、やっぱり。ではこっちの寮に進もう。カンナギ・ルナフレーナ様、ご逝去。グラディオがいない。あとどのくらい？もうすぐよ。
あ、見渡す限り荒野だ。あ、ここは食堂。ラジオ聞きたいな。レイブス将軍は討伐作戦の責を問われ処刑されると発表しました。レイブス将軍は教員式の襲撃事件後に将軍へ就任。巨神討伐作戦を指揮した後、ルシス駐屯軍を率いてルシス国内の治安回復に努めていました。しかし水神討伐作戦では帝国軍の飛空艇を含む多数の兵器と兵を失い大きな損害が生じました。処刑される？万能薬。ルナフレーナ様はダメそうだな。まだ見つからねえってな。せっかくお顔が見られたのに。亡くなってるんだよな。あ、これ以上もういけない。清掃中。高いくせにまずいってなんだよ。帝国の鉄道だからじゃん。アコルドが運営してたら違うんだろうけど。ああ、これ帝国鉄道か。こっちに住んでんのか。こっちに住んでんのね。これは結構時間がかかりそうだな。食堂車に行かないか。気になる女の子みたいだけなんじゃない。ちょっと街が見える。反対側の車両の奥の方まで行くか。あ、カルタナティカって何かあったか。ああ、反応が薄い。しばらく停車するそうだぞ。鉱山。ついた。カルタナティカ。王たるもの、軍師たるもの。鉱山に入る。武器屋。鉱山の探検会、ここで準備してってくれ。この辺の剣どうなんだろう。所持してるやつの方が強いか。イグニス戦えるの今。これ一個買ってこう。あ、これこの銃強い。買ってこう。またよろしくな。一行は列車に乗りニフルハイム帝都を目指す。まずはカルタナティカという地域に入り、王の墓所があるんだ。あ、だから鉱山へ行く。装備の確認。ああ、こっちもサングラスかけてる。デルタダガー装備させて、こっちも別の武器。いらっしゃい。大した品はないけど、何でも買っておいき。薬が減ってるから買って。ありがとう。
じゃ、行ってらっしゃい。ここはこんぐらいか。帽子があるなら寄ってこう。今ファントムソードが全部で7本。あ、プロンプトそこにいた。エレベーターで降りた先、鉱山なんだって。お墓ってその先なのかな。二人は食堂に行ったよ。あれ、列車ホテルって言うんだって。あー、食堂さっき見たとこか。食堂夜か。結構殺風景な駅だけど。あ、これがそうなんだ。こういうの現実でもあるよね。なんかもう乗らなくなった列車の中がこういう風にレストランになってたりホテルになってたり。いらっしゃい。あ、そこに後ろにいた。今日はどうした。情報。あよ、メニューだ。ディナープレート。これしかない。食べていくか。あよ。ディナープレート。また来てくれよ。二人は。グラディオに顔を背けられた。イグニス反応ない。こっちはホテルか。じゃあ鉱山向かうか。イグニス本当にあのままで連れてけんのか。ケスティーノが閉山した理由知ってるか。いや、なんかあんの。閉山って言ってるけど、開いてんのか。怪物の巣を掘り起こしたからなんだって。超嘘くせえな。あ、この下もなんかある。あ、珍しいコイン。エレベーターで下行こう。そろそろ行くのか。連れて行くと連れて行かないがある。連れて行かないでおこうか。気を使わないでくれ。あ、来るんだ。ケスティーノ鉱山。かつては豊富な資源に恵まれた鉱山だったが、今はすっかり廃れて野獣の巣になっている。コルの情報によれば、ここの奥地に最古の王の墓所があるという。最古の王。安全に中入れるかな。この辺りの野獣とは馴染みもない。おお。もし戦うなら気をつけよう。ああ、わかった。イグニスが目を負傷しているため、彼仲間は彼をフォローしながらゆっくり進みます。わかった。モンスターいるけど大丈夫。イグニス、足は悪いぞ。転ぶなよ。ああ、気をつける。きつかったら待っててもいいからね。それでも泣き言は言ってないな、イグニス。おい、王様、後ろの速さに気を配れよ。はい、分かってるよ。イグニス、こっちだよ。無理すんなよ、イグニス。そういえばパート1の動画で最初なんかおそらくオートマイで戦闘してるような成長したみんなの姿があったんだけど、その時すでにイグニスなんかサングラスかけてなかったが、このまま治んない？
イグニスはこんな状態だからパッと走り回ることもできないや。さあモンスターがいるけど大丈夫イグニス。まずは手裏剣。この手裏剣強力だけど体力の減りがすごい。ほらイグニスアビリティ使えるのか。あ使えない。あ若干口調がグラディオって呼んでる。あり、イグニス戦えてないような。そりゃそうだよな。あんまり前に出んなよ。何か邪魔をしたか。いやそういうんじゃなく気まずい、すげえ気まずい。確認、電源がひどく錆びついている。交渉まではそんな遠くなさそうだけど。ちゃんとついてきてね。墓はこの下か。イグニス、足元。ああ。この下か。大丈夫かイグニス。エレメントが持てない。魔法装備すっか。装備と。エレメントの回収量がね、アビリティコールで増えてるから、魔法も気にせずバンバン使おう。いやーここ目見えないで歩くのすげえ大変だぞ。水たまりばっかりだし。プロンプト、ライトをつけなくていいのか。あそうだね、わかるの。もう遅い時間だろ。なんだこりゃ。えこれ進める。これは大変だ。道が塞がってんじゃねえか。工事の機械かな。機械ならどこかで動かせないか。さっき電源装置あったな。でもこれ先に進んじゃったら待てよってなるよね。あれならない。あー暗いな。あれ上に行けない。これのことではない。これではない。さっきあったあれか。錆びついてる電源装置。これでいけそうかも。動かせるか。これか。煙が黒い。止まってんぞ。なんで。こういう場合予備電源起動してくださいって小屋に鍵があるらしいよ。予備電源あっちか。もう夜の6時雨降りだからなおさら暗い。一人で進むな。ごめんなさい。こっちだよイグニス。
こっちだね。シルベが見えてる。料理作れる？イグニス。指切っちゃうよ。ヘイカー。痛い。パリ。よし、終わり。あまり。ああ、こけてる。役立てなかったな。無理に動かれるよりはいい。アイテムが光ってる。あっと違う。宝玉。ほっ。いや。あと70m。一旦シルベで休んだ方がいいかもな。85m。ちょっとみんな置いていき気味なんだけど。イグニスはなかなか来ない。シルベで一旦休むか。さてじゃあ一旦休もう。プランタのシルベ。疲れたな。ああ、これしかない。あってよかったカップヌードル。カップヌードル食べよう。雰囲気がものすごく悪い。ああ、後ろ向いて食ってるグラディオ。今日の写真一応見る？いや、そんな気分じゃない。あれ、うん、そうだよね。うん、さすがにプロンプトもイグニスを撮影するなんて不謹慎なことはしなかった。さて朝。じゃ、みんな行こう。イグニス、大丈夫？ああ、大丈夫だ。それじゃあ今回ここまでにしますか。なんか、まあ、王子も王子でルーナ死んじゃって指輪も託されて落ち込んでるのもわかるけど、まあ、イグニスも大変でなんか今ギスギス雰囲気だけど、これから進んでったらまあなんか変わっていくでしょう。じゃ次回墓所を目指して、最古の墓所を目指して武器入手しよう。じゃあ次回に続きます。はい、ご視聴ありがとうございました。